はいどうも、森です。今回はコンオフ各クラブの移籍情報まとめについてやっていきたいと思います。このチャンネルでは普段は湘南ベルマーレを中心に動画配信をしておりますが、コンオフの各クラブの移籍情報まとめを知りたい方はぜひチャンネル登録お願いいたします。さあそれではやっていきましょう。今回まず紹介していきたいクラブはこちら、サンフレッチェ広島です。コンオフのサンフレッチェ広島の移籍まとめはこの通りになっております。スカットに関しては個人的な予想で書かせていただいております。赤字の選手が今季新加入となっており、レンタルバックに関しては白字となっております。さあまずはコンオフの対談から確認していきましょう。まず広島では林選手、柴崎選手の引退がありましたが、その他は他クラブへのレンタル移籍がほとんどで、完全移籍をしてしまった選手に関しては1名。新体制発表後にナッシム・ベン・カリファ選手がアビスパ福岡への完全移籍が発表されましたね。さあ続いて加入に関しては、まずはゴールキーパーでは松本山賀から期限付き移籍で臼井選手を獲得。ディフェンダーでは清葉選手がレンタルバックとなりました。ミッドフィルダーでは大学から細谷選手、水戸から小原選手がレンタルバックとなりましたね。そしてコンオフ大注目のフォワードでは、 J1 各クラブの争奪戦となっていた湘南ベルマーレの大橋選手を完全移籍での獲得に成功しました。今シーズンのサンフレッチェ広島のスカットを改めて確認すると、ほぼ昨シーズンのメンバーから変更はなく、センターフォワードに新加入の大橋選手を添える形になったのではないでしょうか。広島としては2年連続でリーグ3位、毎年堅守を見せているものの、優勝するためには得点数が物足りない部分がありましたが、昨季2桁得点を取っているストライカーの補強に成功し、今季こそリーグ優勝を狙えるメンバーが揃ったのではないでしょうか。今季のサンフレッチェ広島の攻撃力に注目をしていきましょう。さあ続いて紹介していくクラブはこちら、アルビレックス新潟です。アルビレックス新潟のコンオフの移籍まとめはこの通りになっております。さあまずはコンオフの主力選手の対談から確認していきましょう。まずはディフェンダーでは渡辺選手が横浜 F マリノスへ完全移籍となりました。続いてミッドフィルダーでは高選手が FC 東京へ完全移籍、そして水戸選手がオランダ一部のスパルタロッテルダムへ完全移籍となりました。早速リーグ戦のデビュー戦で得点を挙げる活躍を見せていましたね。続いてコンオフの主な加入選手に関しては、ディフェンダーでは渡辺選手が抜けた穴にいわき FC からレンタルバックで遠藤選手が戻ってきたこと、そしてミッドフィルダーでは同じくいわき FC の宮本選手を完全移籍で獲得。多彩なポジションでプレーができますが、ボール奪取力の高さと攻撃の起点になる力は J1 でも戦えるものを持っていると思います。さらに長谷川選手を甲府から完全移籍で獲得。左サイドもしくは2列目での起用となると思いますが、昨季は7得点6アシストとコンスタントに得点関与をしていましたね。そして大注目なのは小野選手をサガン鳥栖から完全移籍で獲得したことではないでしょうか。主力センターフォワードの対談がない中で、鳥栖の昨季9得点を挙げたストライカーの補強は今季の新潟の攻撃力を上げる最大の補強になったかと思います。ということで今シーズンのアルビレックス新潟のスカットを改めて確認すると、守備陣はそこまで大きく変わらない布陣となりそうですが、攻撃陣では昨季夏に伊藤選手が海外へ、コンオフで水戸選手が海外へ挑戦となりましたが、小野選手の獲得や長谷川選手の獲得でうまく補うことができたのではないでしょうか。ややサイドアタッカーの層が多いなと感じますが、2列目中央でプレーできる選手も多いので、どのような布陣になってくるのか非常に楽しみですね。今季は昨季の10位を超え一桁順位に入っていきたいシーズンになるのではないでしょうか。アルビレックス新潟に注目です。さあ続いて紹介していくクラブはこちら、ガンバ大阪です。
ガンバ大阪のコーンオフの移籍まとめはご覧の通りになっております。さあまずはコーンオフの主力選手の対談です。まずはゴールキーパー、ベルギー2部へ期限付き移籍をしていたアニ選手が戻ってきましたが、 J1 昇格の町田ゼルビアへ期限付き移籍となりました。続いてディフェンダーではコン・ギョンウォン選手が契約満了、さらにはガンバ大阪一筋13年の藤原選手が契約満了となり FC 琉球への加入が決まっております。続いてミッドフィルダーでは山本選手が川崎フロンターレへ完全移籍、フォワードでは山見選手が東京ヴェルディに期限付き移籍、鈴木武蔵選手がコンサドーレ札幌に期限付き移籍と古巣復帰となっていますね。さあそしてガンバ大阪の主な加入選手に関しては、まずはゴールキーパー、昨季横浜 F マリノスに期限付き移籍をしていた市森選手がレンタルバックとなりました。マリノスで素晴らしい活躍を見せていただけに、今季東口選手のポジション争いに注目をしていきたいところです。続いてディフェンダー、まずは大きな補強としては中谷選手を名古屋グランパスから完全移籍で獲得、さらには大分トリニータで契約満了となっていた坂選手を獲得し、さらにはセレッソ大阪から松田陸選手を完全移籍で獲得しましたね。続いてミッドフィルダーでは岸本選手を清水エスパルスから完全移籍で獲得、山田選手を柏レイソルから完全移籍、さらには鈴木徳馬選手をセレッソ大阪から完全移籍で獲得となりました。最後にフォワードでは山下選手を横浜 FC から完全移籍で獲得、さらには坂本選手がレンタルバックとなっております。ということで今シーズンのガンバ大阪のスカットを改めて確認すると、完全移籍での加入が8名と多く、昨季失点数ワーストだっただけに最終ラインの補強を大きく行った印象です。中谷選手の獲得はかなり大きかったと思いますし、右サイドバックでは主力級が多く、半田選手の海外移籍を見越しての補強となったのではないでしょうか。また前線の得点源となっていた外国籍選手たちは契約更新となりましたし、そこに山下選手や山田選手のようなアタッカーも増え、ここ数年下位に低迷していましたが、今季こそは復活し上位に食い込んでいきたいところですね。今季のガンバ大阪に注目です。さあそして最後に紹介していきたいクラブはこちら、アビスパ福岡です。アビスパ福岡の今オフの移籍まとめはこの通りになっております。さあまずは今オフの主力選手の対談では、まずはディフェンダー三國選手が名古屋グランパスへ完全移籍、ミッドフィルダーでは中村選手がジュビロ磐田へ完全移籍、また昨季期限付き移籍で加入をしていた井口選手を完全移籍で獲得することができず、ヴィッセル神戸の移籍となっておりますね。そしてフォワードでは山岸選手が名古屋グランパスへ完全移籍、ウキアン選手が湘南ベルマーレへ完全移籍となりました。福岡にとっては今オフの対談は厳しいものが多い印象ですね。続いて主な加入選手に関しては、ミッドフィルダーで松岡選手を清水エスパルスから完全移籍で獲得、フォワードではサガン鳥栖から岩崎選手を完全移籍で獲得、そして最後にナッシム・ベン・カリファ選手をサンフレッチェ広島から完全移籍で獲得しました。ということで今シーズンのアビスパ福岡のスカットを改めて確認すると、最終ラインの選手たちはほぼメンバーが変わらない状況となっておりますが、中盤とストライカーの対談が多かった印象ですね。特に昨季チーム内得点ランク1位2位の山岸選手とルキアン選手が完全移籍、加入では広島からベンカリファー選手を獲得するも、今季の得点力には少し不安が残る状況ではないでしょうか。個人的には佐藤選手が今季爆発してくれることを期待しております。またサイドアタッカーに関しては運動量豊富で攻守においてキーになる岩崎選手の獲得は大きかったと思いますし、中盤では井出口選手を獲得できなかったところはありますが、松岡選手の獲得でうまくその穴を補強することができたのではないでしょうか。今季どこまで得点数を上げていけるのか、アビスパ福岡に注目をしていきましょう。ということで今回は4クラブの移籍情報まとめをお伝えしていきました。
また次回は他の4クラブを紹介していきたいと思いますので、そちらもぜひチェックをしてみてください。それではご視聴ありがとうございました。この動画が良かったなと思ったらチャンネル登録、高評価、コメントしてくれると嬉しいです。また次回の動画もお楽しみに。バイバーイ。